ああ、すいませんすいません、いただきます。パプリカは酢のもので。はい、どっちから行こう。酢のものから行こうかな。ちょっとパプリカの酢のもの、いただきます。ドラメ、ドラうめえし、ドラすっぺ。ちゃんと甘みあるで。あ、あるよ。甘みはちゃんとあるんだけど、うん、味覚異常か知らんけど酢をすごく強く感じる。うまい。そう、今日もね、体調不良でね、ダメなんすわ俺今日。明日場は醤油ポン酢。はい、これね、明日場っていう葉っぱ、粘り気があってね、うまいらしい。抗がん作用とかね、あとアルツハイマー病にもいいらしい。もう俺半分アルツハイマーみたいなもんやない。もう昨日何食ったかどころか、その日の昼飯すら思い出せないこともね結構あるから。でミカポンをかけてこれいただきますよっちゅうことでね。まあとにかくね、体が良くないっすよ。いただきます。待って、明日はドラうめえな。ちょっと癖あるけどね。うん、でも俺味覚異常か分からんけど、あんま粘り気を感じんのだけど、モロヘイヤみたいな。ああ、うん、めっちゃ好き。うわ、マジうまいこれ。はい、いただきます。いただきますね。おい、ちょっと体がね、良くないっすわ。はい、じゃあ、これ、金目鯛なんすね、実はね。金目鯛。大丈夫？咳込んでる？大丈夫？いや、肉焼いた時のね、煙にやられて、うん。ちょっとこのわさびをあてがって、金目鯛。金目鯛の刺身、まあ、あるけど、そこまでしょっちゅう、刺身といえば必ず金目鯛っていうわけではないもんね。うん。ちょいれやぐれ。うん、いや、なるほど。コリコリではない。うん、コリコリではないけど、食感的にはコリコリじゃないからあれなんだけど、うん、うん、結構好きですわ、私。いただいてみよう。うん、タイみたいなコリコリを期待するとあれってなるけど、うん、でも刺身としては好きですわ、俺。脂乗っとるやん。うん、うまいよね。うん、うん、おいしい。うまいね。うん、おいしいよ。うん、あの、何に近いって聞かれたら金魚の刺身に近いかな。いやーね。あの、愛知県の弥富市の方行くと、うん、金魚が刺身で食べれるから、あの金魚定食とかあるからね。ない金魚屋さんに怒られる。いや、富野市に怒られる。食文化を認めろって、金魚を食べるんだって。これアスパラいただきますよ。うわ、うまっ。明日までらんまくない、うん、ねえ。今日もね、バルク飯ってことで、
うん、2日前の足の筋肉痛がもう全然取れんくて、もう昨日も今日も痛くて痛くて、だバルク飯ってことで胸肉でね、これ今日しかも名古屋コーチ取り忘れたね。あっ、やだ、忘れた名古屋コーチ、あの中田もね普通のやつ、うん、うまっ、話にならんでしょう。うん。1個いただくね。うん。うまっ。うん。歯を当てた時の感触が違う。違うね、やっぱりね。うん。うん。味じゃない。感触。食感が違うね。うん。うん、で味噌汁は定番のね、この切り干し。うん。まあ、昨日も同じこと言ってたかもしれないけど、ちょっと気抜くとこの味噌汁を持つ手がさ、なんか今こう体調が悪くて力がなんかふっと抜けて落としそうになる。ん？味噌汁が動いた。あ、動くよ。なんでこんな音。うん。ちっちゃい頃から何回も経験してるわ。うん。はい、ということで、いつもね、あの刺身の日はいろんな種類の刺身をこうね、うん、赤身白身とかさ、うわーっと買うんだけど、今日はちょっとなかなか良さそうなのがなかったからね、うん、この金目鯛しか、うん、だから刺身を一種類にして、まあちょっと肉料理というか、まあ胸肉をね焼いてもらったっていう感じで、まあ臨機応変に対応していただきました。はい、金目鯛の縁側を残しておりました。見落として放ってしまうとこだったね。うんめえ。縁側でしょ。違う。縁側。だよね。うん。油ね。うん、いい感じにノリノリ。うん。